はい、皆さんこんにちは、花坂慎さんです。今日はですね、ミリオンベルイエローの植え付けをしたいと思います。本日の動画は3部構成でお話したいと思います。一部が花の紹介と説明、2部が植え付けの仕方、3部が植え付け後の管理の方法ですね。それでは早速一部の花の紹介と説明をしたいと思います。このミリオンベル見てください。これなんですね、ミリオンベルですね。はい、こういったお花が咲きます。苗はこの苗ですね。今こんなに小さいんですけどね、これから約1000個の花が咲くって皆さん想像されます？できます？これ実はね、咲くんですよね。昨年も私植えましたけどね、バッチリ咲きました。実はこのミリオンベル、原産地はですね、南アメリカなんですね。ナス科の多年草で宿根草なんです。実はこのミリオンベル、サントリーさんがですね、カリブラコアを品種改良した園芸品種なんですね。このミリオンベルは小輪系です。イエローはですね、実はより濃くまとまりよくリニューアルしました。花色は非常に多くてですね、ピーチキャンディー、それからグランオレンジを含めてですね、約19色あるんですね。このイエローはですね、非常にこうポピュラーなですね、花だと言えるかと思います。そうですね、特徴はですね、まず簡単、丈夫、初心者向きというね、3つを兼ね備えています。まあ、ポイントとしてはですね、カラフルな花色バリエーション、2つ目に分岐性が抜群で花数がいっぱいということですね。育てやすくバランスの良い草種ということでね、非常にこうまとまりよく咲く花だと思います。非常に僕は気に入った花なんですね。ぜひ皆さんもね、植えてほしいと思います。ということでね、一部の紹介を終わりたいと思います。で、二部なんですけども、じゃあ早速ね、植え付けていきたいと思います。今日植え付ける、鉢がこれですね。この鉢にね、もうこんなにね、こんな丸くいっぱい咲くんですよね。これにね、早速植え付けをしていきたいと思います。これ鉢がね、だいたい20センチちょっとありますよね。はい、の鉢であります。まずね、植え付けるときにボラ土っていう、こういった土ですね、こういうものです。このヒューガのですね、中粒っていう、これはね、約こういうやつで2枚ぐらい入れればいいかな。底面がね、見えないぐらいにこう入れて、こんな感じですね。ちょっと揺すっていただければまっすぐになります。そしてですね、土をね、あらかた入れていきます。土をね、培養土です。これ普通の市販の培養土をね、入れたいと思います。はい、まあ、これで重り3倍ぐらい入れればいいかな。そしてね、一回ちょっと揺すっていただいてね、はい、まっすぐになります。でこの際にね、気をつけることが、このマグアンプってあるんですよね。これ植え付けの際のですね、緩効性肥料ですね。粒タイプなんで、植えるときは非常にね、扱いやすいですね。これはね、パラパラっと、そうですね、こんな感じですかね、こんな感じです。粒々のやつです。でパラパラパラっと入れてね、一つかみぐらいでいいってことなんですけども、あとね、これちょっと軽く混ぜておきます。軽くね、混ぜておきます。はい、こんな感じですかね。混ぜたところでですね、とりあえず、このミリオンベルをですね、根鉢から取って、ちょっとね、揉みほぐしてね、揉みほぐします。揉みほぐして、植えるってことですね。ちょうどね、この面、こうですね、皆さん、この縁がですね、ここから、
鉢から2、3センチ下ぐらいにこう振るように植えたらいいですね。まあ、こんな感じで植え付けます。まあ、真ん中に植えるっていうのが一つのあれですね。まっすぐ植えるっていうのもあります。それにね、土がちょっと足りませんので土を補充していきます。はい、こんな感じでね、優しく補充をしていきます。はい、こんな感じですかね。補充をしていきます。で、植え付けるときですね、この根が見えないようにですね、植えるというのが2つ目の普通ですかね。真ん中に植えるというのと、それから根鉢が、根がね、見えないように植えるというのと、ただね、あんまり多く入れすぎるとここに水をあげたときにこぼれてしまいますので、まあ、ちょっとね、土を入れるときはちょっと多めに入れといて、でね、まずね、この苗を決めます。ビシッと。ビシッとね、決めて、そして土をね、ちょっとこう持ってあげる。ちょっと寄せてあげる。そしてね、最後にここに、ウォータースペースをね、こう、作ってあげる。そうですね、2、3センチ、こう。へこむようにですね、ちょっと押さえてあげるとちょうどいいのかなというふうに思います。まあ、こんな感じですね。でちょっと真ん中にはね、ちょっと持ってあげるということですね。まあ、これがね、植え付けということなんですけども、あとね、植えた時にやることがあります。まずですね、こういったもの、こういったのこういったやつですね。これでですね、これ虫と病気の予防になりますから、虫が来ないようにね、シュッシュッシュッとやると全体的にということですね。はい、虫の予防になり病気の予防にもなります。ということですね。これでね、一応植え付けを完了ということが、2部の動画の終了ということになります。で、3部をね、引き続きいきますが、じゃあこの植え付けた後どうするのということですけど、まず植え付けた後はですね、水をたっぷりあげて、乾くまで待って2回目をあげるということですね。これがまあポイントになるかと思います。じゃあその後の管理はどうするのって、皆さん管理ご存じじゃないですよね。意外と私もよくわからなかったですけど、どうすればいいのと。まずですね、今日皆さんに伝えたいことが5個あるんですね。5個あります。まず1つ目がですね、鉢植え今やりましたけど、2回目以降はですね、用土の表面が乾いたら、要するにここですね、この部分、この今茶色になっていますけど、乾いたらたっぷりとやるということですね。今から夏になりますけど、今春ですけど、夏になりますと水切れを起こしやすいので注意をお願いしたいと思います。それから2つ目は何かというと、肥料切れを起こすとですね、花つきが悪くなりますから、生育期間中はですね、肥料を切らさないようにしてください。大体ですね、こういったガーデンボールというのがありますので、こういった観光性のですね、置き肥で使いますけど、これを月に1回ですね、2、3個あげたらいいかと思います。まあ、状況に応じてですけどね。それから3つ目なんですけども、3月から11月のですね、生育期間中にさっきの肥料をあげるということですね。まあ、定期的に、1ヶ月に1回あげるということです。じゃあ4つ目はですね、鉢植えの場合はさらにですね、液体肥料、こういったものがあります。ハイポネックスというんですけども、こういうタイプですね、薄めて使うタイプです。これをですね、月に2回、まあ週に1回でもいいですけどね、そんな感じであげてください。それから5つ目なんですけど、植え付けて2週間ほど経ったらですね、先端の芽を摘み取る、この先をね、摘み取ってください。この先ですよね、この葉っぱがこう2枚こうありますけど、こうね、こう切っちゃうんですよ。これ実はですね、もう1回私植える前に切ったんですね。
ここで切ってます、切って今植え付けてますけども、次の芽が出てきてますけどね、また1、2週間すると芽がずっと出てきて次の段階に行きますので、ね、またその先を切ってあげる、これ摘心と言いますけど、これをするとですね、すごく枝数が増えてね、花が余計につきます。ぜひね、皆さんもやってみてください。今言ったですね、5つのことをですね、覚えておいていただいて、やられると1000個ぐらいのね、花が咲きますんで、皆さんもぜひね、挑戦をしてほしいと思います。初めての方もぜひ一緒にですね、このミリオンベルイエローをですね、植えてほしいと思います。最後になりましたが、いつもコメントグッドありがとうございます。いつも見てるけどね、チャンネル登録まだしてないという方がいらしたら、ぜひね、この機会にチャンネル登録して花咲かじいさんを応援しましょう。方法は画面中央の私の似顔絵を今出てますけど、クリックするだけです。今日も最後までご視聴いただきありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。